夏目慎吾です。アニメーションの監督をやってます。まあ、業界入っての師匠ですよね、まあ、たくさんみんなだなっていうのが正直なところですね。なんかみんな優しいんですよね。そのクリエイターって結構優しくて、で結構頑張ってる若者がいるとこう引き立ててくれたりとかしたりとかって、そういうのにすごく助けられたなっていうのがあったりしますね。まあ、ドラえもんやってる時はやっぱり渡辺歩さんがすごく面白かったですね。まあ、のび太の恐竜とかで一緒になれてって、演出としての根底カット割りだったり、でなんかキャラクターの見せ方がすごく上手で、それね、ちゃんとドラマを作るっていうの、そういうのすごく勉強になりましたね。まあ、自分が初めてテレビシリーズの演出をやったのが湯浅さんの四畳半神話体系 で、湯浅さんはもう絵作りというか、どうやって自分のカラーの作品を作るかとか、クリエイターなんだなって思わせてもらえたんですよね。そういう意味でも本当に一番情熱があった時期かもしれないですね。でも今見ると本当ひどいコンテでなって思いますけどね。ちょっとカット割りも何もちぐはぐで、ちょっと絵的なそのシートを見る力もちょっと力不足っていう部分もあるんですけど、でも元気があってよかったなって思いますね。渡辺慎一郎さんは監督としてどうそのクリエイターを、まあ、あまり言葉が悪いんですけど、どうクリエイターを選んでどう配置していくか、でどういう仕事をやらせるかっていうので、まあ、まさに監督ですよね。で音楽はこういうことがやりたいんだ、で絵はこういうことがやりたい、でキャストもこういうことなんだって言って、なんかその企画自体をまとめる監督ってこういう感じなんだなっていうのはちょっと勉強になりましたね。そうですね、スペースダンディで自分の役割ですよね。渡辺慎一郎という大きな山があってという感じですね。まあ、雑用ですね。渡辺慎一郎の雑用をやってましたね。まあ、渡辺さんその企画の上の方の制作、あのアニメの上の方、まあ、シナリオとか見てもらって、自分はまあそのコンテから後の作業ですよね。まあ、ラッシュだったりどういう風に絵を作っていくかとか、どういうスタッフィングするとかっていうのを調整したりとかっていう感じでしたね。